はい、皆さんこんにちは。非常に暑いです。こちら側若干日陰です。ボデー、最近ちょこちょこっと磨いてます。左側も 1,2 回磨いて、今このぐらいね。映り込みはなかなかいいです。でミラーを見ていただくと傷が多いと。山にいた時に枝等が当たって、結構無数に傷がついてる。このぐらいね。今日は部分的にこの左のミラーだけ磨くと。使用するのは 3D カーケアスピード、これです。ボディ全体を 1,2 回磨いているので半分ぐらいですね。結構使いました。新たに購入はしてるんですが、まだ届きません。一応 US Amazon で買ってます。日本の Amazon で購入できないことはないですが、1本1万2000円ぐらいするかな。 US Amazon だったら1本 28.99 ドル、なので4000円ちょっとですね。まとめ買いするなら US Amazon の方が断然お得です。商品はアメリカから出荷されるんですが、少し遅延が起きているようで、カリフォルニアのヤマト運輸から電話がありまして、国際電話ですね。少し荷物が遅れますっていう連絡だったんですが、急いではないので、無事に届けばいいですよと回答はしました。では現状ミラーの傷がどの程度ついてるか確認します。ここは上に結構上がってますね。横にも無数についてます。見えますかね。クリアに深い傷がついてるんで、ここは白いですね。枝や葉っぱがこのように当たるので、ここら辺中心に傷があると。このように影にすると分かりやすいですね。ここら辺がひどいですね。この傷がどの程度消えるか検証します。黒いプラスチックの部分、特にマスキングはしません。このまま全体を磨きます。全体的にざっと磨きました。手触りはいいですね。でここで、傷が深いのでここは消えませんでした。あとこの上ね。でその他の傷は結構消えました。映り込みがあるので私映ってますね。このぐらいね、綺麗になってますよね。なかなか素晴らしい。本当ざっと磨いただけです。この辺とかね、ツルツルです。で右側、こちらはもう磨いてある。プラスチックね、黒いところも同じように磨いてるんで結構ツヤツヤしてると。でミラーのこの外周のプラスチックとこの付け根のプラスチック、ここは素材が違います。この場所はミラミンフォーム使って、黒くしておきます。100均とかで売られている激落ちくん、あれがメラミンフォームなんですが、このプラスチック樹脂、少し磨くと黒くなると。なので私は定期的に、少しね磨いてます。こう見ると非常に綺麗。上にブドウがあるんですが、
映ってますよね。まあ、鏡とはいきませんが、なかなか綺麗です。まあ、綺麗なんですが、まあ、近くで見るとこの黒いところもう錆びてます。塗装が剥がれてると、まあ、飛び石ですね。まあ、後ろの方行くとここね、ここ結構大きい。それと、まあ、この辺とかね、こことか、まあ、次回はまた部分的になるんですが、ルーフの上ね、ここです。いつの間にかこうなってました。ルーフトップテントに入り込むとき、まあ、必ずここ見えるんで、まあ、気づくはずなんですが、いつの間にかなってたと。何か付着してるんですかね。まあ、触った感じではクリアが剥がれてると、ちょっと分かりませんね。まあ、今非常に暑いのでちょっと日陰になったら磨くと。磨くにあたってワークライトとラダーね、まあ、これは一旦取り外します。まあ、外したついでに、まあ、ガラスも磨いていこうかと。前回お見せした、まあ、ガラスの磨き剤、まあ、あれを使って、まあ、左上ぐらい、まあ、ざっと磨いたと。まあ、あと下の方とか右ね、まあ、磨けてないのでまた次回やります。で、同様にこの辺かな、まあ、今見たルーフと同じようになってたので、まあ、こっちは急遽すぐ磨きました。まあ、結構ツヤツヤしてますが、ちょっとくすんでますね。ちょっと鱗状になってる。まあ、失われたクリア、完全には復活しません。まあ、このぐらいならよしです。あとどうしようもない傷、ここにあるんですが、見えますかね。こうするとわかる。このぐらいね、長さで言ったら100ミリ、10センチ以上傷がついていると。まあ、枝がこうなりました。まあ、まあ、この傷を隠すなら、まあ、タッチペンをしてクリアを拭いて磨くと。まあ、その自信がないですね、さすがに。まあ、これはこのままにします。ボディ磨き、まあ、部分的に行ったりしているので、まあ、前回の動画と合わせて再生リストを作っておきます。まあ、ボディの塗装維持に関わること、まあ、これから少しずつ勉強しながら、まあ、動画投稿していくので、まあ、よかったら見てください。今日はこれで終わりにします。次の動画でお会いしましょう。それではさよなら。また会おう。